このラーメンショップが多分俺らが行きたかったラーメンショップだよ。やってやべえあれ。うるさだよ、朝6時からやってるって言ってるよ。車1台だけ止まってたね。やってんのこれ。一回入ろうよ。ああやべえ。ああ待ってね、君どれ本当に日曜日休みじゃん。定休日日曜日って書いてあるよ。いや、諦めて。その分の時間カットだよ。ラーメンが。ラーメンショップやってないんだもんね。これは予想外でしたね。定休日っていうのは。日曜日定休日珍しいけどな。選手のポリシーなんだろう。まあしょうがない。じゃあ次水沢うどん目指すわ。まあ、こっから1時間半ぐらい。そうするとちょうど9時半ぐらいだね。今何時？今8時20分。8時10時だ、ちょうどいいんじゃね。本当うどん屋いっぱいあるんだ。あるね。青竹打ちラーメンあるよ。佐野ラーメンじゃん。どこやの。ああ、あった佐野ラーメン。あだってラーメンあったもん。これ全部うどん屋でしょ。そうだね。めちゃくちゃあるじゃん。300m って書いてあるよ。あ、ここで門前駐車場って書いてあるわ。もう着いたわ。もう着いたね。めちゃくちゃ早い。めっちゃ登ってる。いやこれほんとボリュームあんな。ボリュームありまくりだこれ。あ、1階段もあるもん。1階段 2.9 キロだもん。あ、これじゃん。